赤コーナー赤いグローブ堀井翼です。 K1 ジム五反田チームキングス28歳19戦目、それに対してこちらパワーオブドリーム所属となっての26歳、聖夜は前回の戦いから、あー来ました、これがまず福島さん、はいはい、必ずあるわけですよね、堀井と対戦しますと、はい、堀井さんキャラの割にはですね、はい、SNS 全然更新しないんですよ。インスタはですね、はい、去年の9月から更新なしなんです。ずいぶん長いですね。普通こういうキャラってガンガン SNS 上げるんですけど、はい、すごい練習してたのかなって逆に。そうなると怖い、はい、まあ、前回は今年2月25日伊藤健人選手に判定で敗れて仕切り直しです。赤いグローブオーソドックススタイル、お互い左手を前に構えています。まあ、こうやって石川さん、でも堀井、まあ、最初軽量ではヒヤッとしましたけれども、どんどん前に出てきますね。まあ、200g ですからね、はい、まあ、ちょっとなんか走っちゃったんですね。まあ、堀井選手は本当に K1 グループで何度も勝ちと負けを繰り返しながらね、はい、この自分のキャラクターも実力も磨いて今この場所にいますからね。だんだんこのやっぱ身体能力の高さ、はい、あとこの堀井選手らしいこの荒っぽさ、ね、それね、だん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 融合したスタイルがちょっとずつちょっとずつ出来上がってきてるんで、ここでね、それをより確立させるためにもですね、はい、落とせないですよね。まあ、聖夜も環境を変えてずいぶん長くなりましたね。そうですね、はい、本当にあの意を決してやめるという選択もあったというところで、より自分を追い込むためにも、はい、パワーボドリームを選んだっていうね、そこのね、化学変化を見たいですよね。もともとね、力強いファイトスタイルを見せてくれるファイターだったんで、はい、おー、うわー、うまい、うわー、右膝一閃、堀井よく見ていた、この間合い、今のはうまいな、森坂選手も膝得意ですかね。いやあれはうまいですね、足に来てますね。あの僕ももらって一瞬倒れたことありますけど、はいはい、見えないと一発ですね、顔面膝は、ま、よく立ち上がって、場所によるですね、顎だったら無理だし、そうですね、まあ、聖夜のダメージ、森坂選手これ心配ですね。そうですね、なんかガード固めるのはいいんですけど、やっぱ首振らないのはちょっと危ないですよね、はい、そうですか、何でそこでガード固めるのかなって僕は思いますね。もっと首振らないと危ないですよ、はい、まあ、一定の位置にあるとこう打つ方はそれ狙い絞りやすいですね。そうですね、ちょっと左とか右に動かすだけでも若干変わるんで、はい、まあ、でもさっきの手が、うん、素晴らしいタイミングの膝でしたね。あれは狙ったのか、あの、ね、はい、瞬間的に出たのか、まあ、どっちもあり得ると思うんですけどね、本当にそれだけ今あの堀井選手はね、自分を磨いてるんだなということが背景が見えましたよね。まあ、実は細かい技術、石川さんあるファイターですもんね、はい、堀井選手って、まあ、多分一発が重かったんじゃなくて見えてなかったんでしょうね。自分が前にそうです、ね、出た時に多分、はい、堀井選手が膝を伸ばして当たったって感じで、はい、そこまで思った以上には、まあ、ダメージないことはないと思うんですけど、そんなに残ってないのかなと、はい、まあ、こうなってくるとでも福島さん、はい、期待するところまた増えますよね。堀井選手、野球部、青森山田の元野球部でしょ、名門ですよね。身体能力高いですよ、やっぱり、まあ、これ壁のように聖夜の前に、フィジカル強いですね。そうですね、こうやって森坂選手押して前に出るところ、まさにそれ分かりますか。そうですね、うん、見た目は細いですけど、細長いイメージですけど体幹がしっかりしてるんでしょうね。聖夜選手の詰まってこう筋力あるように見えますけど、はい、結構堀井選手の方がパワー差あるかな。まあ、聖夜も膝を返してはいきます。残り時間が少ない第1ラウンド、眼光鋭い堀井、ここで離れたところ、第1ラウンド終了です。さあ石川さんに伺いましょうか、印象から、はい、まず一つダウン奪ったのが堀井です。そうですね、今までのこの当たった場所をもう一回リプレイで見たいんですけど、はい、顎先なのか顔のどの辺なのかっていうところだと思うんです、まあ、あの今このこれだけ、ダメージがある中でも聖夜選手が後半動けたのはやっぱりこのね、あ、いやもうよく立ったな、これすごいですね。入ってますけどね、あ、もしかしたら、あ、いや入ってんな、直撃、ちょっと膝の上太ももかなとは思うんですけど、いやでも入ってますね、はい、結構がっつり入ってるんで、横からがっつり入ってたら危なかったんですけど、下からだったからどんと瞬間的に揺れただけで済んだのかもしれないですね。まあ、とにかくこの、聖夜選手パワーオブドリームに入ったことによってとにかく練習量がすごいんだと言ったので、はい、まあ、その練習量の賜物によってこのダメージを回復できるぐらいのこういう体力を手に入れたんだなっていうところを今僕感じましたね、そういう影響もあるんですね。そうですね、やっぱり練習すればそれだけ体力つきますから、はい、まあ、走り込みの量は誰にも負けないと聖夜です。第2ラウンド、
でも堀井選手もこう攻めてきて結構大振りというか顎上がったりするんで、そこでコンパクトなパンチ入ったら危ないですよ。まあ、狙いはあるでしょうね。前蹴りもそうです。前蹴りと左ハイがちょっと蹴り当たりそうだなって。ちょっとガード空きましたね今も。そうですね、油断はできないですね。ストレートのパンチは聖夜です。まあ、ですから福島さん、ちょっと2人の今状態、これ気になるところなんですよね。そうですね、よく あそこから復帰して、もう返してるんで、はい、すごいなと思って、まあ、あっ、いいの気持ちという点で負けないというのが聖夜です、はい、一度は4連敗でやめることも考えた、でも一番苦しい道を選んだというのが聖夜です。左ミドルキック、ガードが硬いマックブロー堀井。森坂選手、このラウンド堀井の動き自体はどうですか。まあ、変わらず、まあ、詰め落としてていいんじゃないですか。ただ、はい、そこで聖夜選手が今みたいな、こう足払いのインローとか、はい、ローを合わせてくるんで、そこだけカットした方がいいかもしれないですね、やっぱり選手は。両選手ホールディングに琴中一飛び膝前蹴りでストップ。ちょっとローブローだっただろうという動きもありました堀井。まあ、でも聖夜選手はこのままだと印象良くないんで、やっぱり自分からもっと手数パンチとか出したいですよね。ガード固めるだけだとどうしても蹴り返してても印象は良くないと思うんで、まあ、今ここに来てちょっとこう一進一退のようなどちらが上に行くのかっていう風に見えます、うん、ここは森井打ち、堀井が前進、ナイスタイミング、下段蹴りで聖夜。そこでパンチを返せるといいですよね、はい、さらに拳ですか。そうですね、はい、ちょっとパンチが聖夜選手ないかな。蹴ってはいるけど出血もあります。蹴りはよく出てますよね森坂選手。そうですね、蹴りは上回ってると思いますけどね、はい、石川さんどうですか。残り50秒です。はい、そうですね、このやっぱり堀井選手がパンチを絶対もらわないように意識してますよね、はい、うん、だからこの蹴りはもらってしまってはいるんですけど、はい、堀井選手も、うん、この聖夜選手の頑丈さにはちょっと、はい、あれっていうふうに思ってるとは思いますよね。ただそれをね、補えるだけのこの堀井選手の、はい、身体能力の高さによって崩されないではいますけど、ね、まあ、一発ダウンを奪ってはいます、はい、堀井赤いグローブです。タイムストップ。さあ両者これはクリンチに対してですね、2人に対して、うん、まあ、これで、警告となりました。2度目です。さあ試合は第2ラウンド残り20秒切っています。今度は左膝セーフだ。ストレート、すげえ、フォローもいいぞ。堀井立てないよ、立ちましたが続行はこの同じ技、まさかの同じ技、これはすごいですね、大逆転、びっくりした。膝を食らってダウンを食らわされたセイヤ、すげえ、しびれた。食らったのは右膝でしたが左膝からですね、同じような、ちょっと違う入り方でちょっと違うけど、はい、いや、せいや、これは衝撃の深い地です。すげえ、いや、これ堀井選手悔しいだろうなですね、大逆転。これはリプレイ、森坂さんにご覧いただきます。これはね、僕も同じようなものをもらったことあるんで気持ちは分かりますけど、はい、まあ、こんな勢いよくもらってなくて僕はすぐ立ちましたけどいや、これがっつり入りましたね、もう、正面向いちゃってるんで、これはもうその膝の位置がどこっていうのはもう関係ないですね、有効打、そうです、もうちゃんと見えないところからもう、はい、顎が入ってるんで、流れ出てましたね。まず対戦してもらった堀井選手、ありがとうございました。そして今まで結果が出ない中、応援してくださった、ファンの皆さんやスポンサーさん、そして家族、仲間、そしてこれまで支えてくださったすべての方々に感謝したいです。ありがとうございます。ここからが、すいません、ここからが本当のスタートだと思ってるんで、もう本当に一からのつもりで、精進していきますので、これからに、ご注目ください。今日はありがとうございました。
いや、クラッシュ自体が1年8ヶ月ぶりです。石川さん、はい、これは心から嬉しいでしょうね。いや、人生かけての大爆死だったと思うんですよ、はい、4連敗で意を決してやめるってところまで行ったところでパープドリームに移籍して、はい、そこでこの大逆転 KO 勝利っていうのは本当に人生 の, あの自分で流れを変えたっていう素晴らしい勝利になると思います、はい、いや、選んだ生き方間違いではなかったと、せいや